です。どうもギースです。よろしくお願いします。お願いします。今からこっちの、浜の方を開拓していきたいと思います。それで、僕たちのプライベートキャンプ場を作りたいと思います。猫とか話します。クローズアップ。させていただきまして、3時間ぐらいかねしました。これからもいろいろ動画上げていくと思うので、